世界は、ロシアのウクライナ侵攻後、劇的な変化を見せています。今回は、尖閣諸島に工作物を設置か、を詳しく見ていきます。自民党の高市政調会長の発言ですが、日本が実効支配するべき時が来ています。北方領土も、話し合いでは解決できないところまで、自由民主党の高市早苗政調会長は、2022年3月9日の参議院会館での講演で、日本固有の領土である沖縄県石垣市の尖閣諸島について、領有権を主張しつつ、海警局の公船によって、不法に領海や接続水域への侵入を繰り返す中国に対して、尖閣諸島が日本の領土であり、施政権が存在することを明示して対抗すべきと主張した。高市政調会長は、尖閣諸島が実効的に日本の領土であることを示す工作物の設置、あるいは何らかの形で日本の施政権が及んでいることを明確に示すことが非常に大切であると述べている。そして、太平洋戦争終戦時のどさくさに紛れたロシア、当時はソ連にかすめ取られた形の北方領土に、ロシア人が住民として定着し、軍隊が常駐していることや、同じく、コソ泥のように、韓国に奪われた島根県竹島に、韓国の警備隊が常駐していることを実効支配されている、事例として挙げ、長年実効支配され続け、国際法的に、相手国の領土と認められてしまうこれらの領土を武力で奪還することは、憲法上認められていないとした上で、取られてしまえば終わりだと語った。自民党内には、尖閣諸島に政府によって、ヘリポートや灯台などを建設することで、施政権を主張すべきとの意見があり、高市政調会長の発言は、それを支持するものとされている。また、高市政調会長は、非核三原則についても触れ、核兵器を持ち込ませずの原則については、有事の想定を、日本とアメリカとの間で共有しておくべきと指摘し、政府が改定を進めている国家安全保障戦略の議論と合わせて、自民党安全保障調査会においてしっかり議論するとの考えを明らかにした。ただ、現在の自衛隊とアメリカ軍との間で、アメリカ軍の核兵器をニュークリアシェアリング、核兵器共有として共有することについては、自衛隊法ではニュークリアシェリングを想定していないため、現状のままでは難しいとの認識を示して、自衛隊法の改正などの法整備が必要であると指摘した。この高市政調会長の講演発言を受けた、インターネット上での反応は、賛同するものが多く、尖閣諸島における、施政権の明示を早急に実施すべきとの声が圧倒的であるが、灯台やヘリポートを作るくら、なら自衛隊が常駐できる前哨基地を建設することが望ましいとする声が上がっている。しかし、尖閣諸島や小島や岩礁で構成されていて、一番大きな魚釣島でも面積が 3.82 しかなく、自衛隊部隊を常駐させるとしても、ごく少数と見られている。魚釣島には、かつて1980年代に、仮設ヘリポートが設置されたことがあったが、中国政府がそのことに抗議したため撤去されている。また、2000年4月には右翼団体の日本青年社の主導によって、お釣り島に木造りの祠が建てられ、尖閣神社が創建された。これは日本青年社がお釣り島の2カ所に灯台を建設した際に創建されたもので、毎年灯台を点検整備していた頃は、例祭や船舶の航行安全祈願などが行われていた。2基の灯台のうち、魚釣島灯台は、後に、日本青年社から日本政府に寄贈され、現在では国有財産として登記されて、海上保安庁が管理しており、海図にも、その存在が記載されている。しかし、2003年3月24日に、
中国人の活動家7人が、日本の領海を侵犯した上、ボートで、魚釣島に、不法に上陸を観光し、島内で中国国旗を振るなどしたため、沖縄県警が、ヘリコプターで、警察官20名を派遣して、全員を、出入国管理法違反として、不法入国の疑いで逮捕したが、その際に、尖閣神社の祠が破壊された形跡が明らかにされた。日本青年社は、魚釣島に上陸して、祠の状況を調べようとしたが、海上保安庁の制止によって、石垣港から出港することができず、沖縄県警に被害届を提出し受理されたことで、尖閣諸島に日本の主権が及んでいると主張した。その後、2008年頃に祠が壊れていたことが分かったものの、そのまま放置されていたが、2019年に、御祭神、天照大神、日本武隆を、石垣島北西部の石垣市深井に移設、鎮座され、2019年2月17日に、奉祝祭が、境神社、茨城県の滑川雄二宮司、朝、峰神社、高知県の野村隆雄宮司、多賀神社、長野県の村上則隆宮司により取り行われた。このような経緯で、魚釣島には尖閣神社はなくなったものの、日本青年社が建設して、海上保安庁が管理する灯台と、尖閣神社が建立されたのと同じ2000年に設置された、尖閣諸島防衛協会が建てた、日本国旗の石踏みが、日本の主権が及んでいる、証紙として残されている。尖閣諸島について、アメリカは、その領有権について、最終的に、判断を下す立場にないとしつつ、領有権をめぐる対立は、関係当事者間による平和的解決を期待するとの中立的立場を示しているのであるが、その一方で、尖閣諸島派1972年の沖縄返還以来、日本の施政下にあり、日米安全保障条約第5条の適用対象となるとの見解も示している。とはいえ、今の尖閣諸島では、中国の海警局の艦艇4隻が毎日のように領海侵犯を繰り返し、島に接近する日本漁船や海上保安庁の巡視船に接近して威嚇を行っている状況であり、いつ中国人に上陸されてもおかしくないとされている。政府自民党の中には、現外務大臣を含め親中派とめされる議員が多数おり、中国に進出している。日本企業などに忖度するあまりに、尖閣問題を棚上げして、中国との関係を保とうとしているのは残念なことである。高市政調会長が声を上げているうちに、自衛隊の配備までは、無理としても、尖閣諸島が日本の領土であることを示す、工作物の設置を急、敵速やかに実施してほしいとの声が多数上げられている。この度のウクライナ侵略において、日本が学ぶべきことは、核を持たざる国は、核を持つ専制主義国家に対抗する術がないということが一つ。そして、現在のアメリカは、かつてのような、世界の警察官たる強いアメリカではなく、自国を守ることに手一杯で、遠方から、助けを求める小国を簡単に見捨てる国になり下がったと見る向きがある。尖閣諸島が奪われたとしても、安全保障条約が発動しない可能性を、日本は想定しておくべきであろう。そして、もし、自衛隊法などの法整備がなり、アメリカとのニュークリアシェアリングが実施されたとしても、その時に、ロシアや中国が、核兵器使用の可能性をほのめかすだけで、バイデン大統領は、日本を助けることを諦め、核兵器を提供しないだろうとの見方が強くなりつつあり、もはや、アメリカの核で守られる時代は、終わったとする声が聞かれる。日本は海に囲まれているため、多くの日本人は、実感がないであろうが、実は、なりふり構わず、核兵器使用を振りかざし、己の権益を主張する、悪魔のような二つの、
専制主義国家と国境を接している。日本人は、国防について現実を見据え、悪魔国家に対抗する術となる核兵器の保有を、真剣にかつ早急に検討するべきであろう。